アスレンジャー TV。 ビバーアスレンジャーブルーのゆうちゃんとアスレンジャーピンクのはるちゃんです。今日も日本のお部屋のためにせーのこんにちは。はい、ということで今日も撮っていきたいと思うんですけども、俺ちょっとね今日ねほんとものすごく鼻声なんです。でやっぱねこの季節花粉がやっぱりすごくて、もう花粉症今年なんか特にすごいんですけど、飛んでますね。なおかつくしゃみすごい出るじゃないですか。くしゃみ出ますね。めちゃくちゃくしゃみするときどんな感じですか？止める派？それとももう出しちゃう派？なんかほら女の子ではみたいな言うじゃんとシャーみたいな。俺はもう出さないと気が済まないんで。でもなんか止めるわけじゃないけどクシャーンとはならんかも。でもほんとあんたのそれ咳ですかってくらいなんかそう、それなんか出てないよね、きっとね。でやって今見てると思うんだけど、目つぶっちゃうんですよね、くしゃみするときって。クシャンって時確かに絶対つぶるね。今回ですねこういう企画持ってきました。はい。くしゃみするとき目つぶっちゃいけない選手権みたいなのがあります。はい、ということで今小よりを作りまして、くしゃみを出していくんですけど、その際に絶対に目を閉じちゃいけない。まあね、こういう私たちもね、お仕事させていただいておりますのでね、なんかね急に写真撮ってくださいとか動画の撮影中とかにね、この花粉だからといって目をつぶっていいわけがないんですよ。本当もう外企画の時だってもう花粉症だろうと目をちゃんと開けとかなきゃいけないしね、くしゃみなんてもうご法度ですから止めちゃいますから撮影を。もうねくしゃみしててもね、もはやなんかもう目かみだけしてれば正直バレない。バレないなので今回は小よりを作ってくしゃみをしていきたいと思います。はい、絶対目は閉じません。はい、それでは早速やっていきましょう。はい、ということでですね、こちら小よりを作りました。なんか俺これ今回小より作っただけもうすごくない？これなんこれ作り方ね本当にこれ面白いんだけど、丸めていくときに必ず必要なのこれ左手でちゃんと次のティッシュを押さえてこっちを回すっていうね。さっきもめっちゃ必死でやばいって言いながらね、何やってんのかなと思ったら必死にこれ丸めてんの。これね本当にね出ると思います。これは出そうな形状をしていらっしゃるわよね。でこの選手権なんですけど、出る瞬間までは閉じてた方がいいです。だからくしゃみするときに開けとかなきゃいけない。どういうスタンスでやってもいいんですよ。だから例えば目開けたまんまでもガーって開いてやっててもいいし、閉じてってバッて開いてもいいってことでしょ。そうだから出る瞬間に、もう目乾いちゃうから出る瞬間に開ければいいし、でもなんかその出ちゃったっていうのがないように最初から開けててもいい。なるほどね。これは開けていくパターンでやっていこう出るときさ、こう申告宣しよう。出ますって言ってその間ちょっと出そうな時片方の方こう引っ込めてね、ちょっと一回引っ込めてそう判定できるようにしていきましょう。鼻水とか出たらごめんなさい、モザイクでお願いしますじゃあこんな企画やりたくなってさ、どうせブッサイクなのをさらされるんだから。じゃあ行くよ俺小よりとか初めてどこまでいいのこれわかんない。待ってもう来そう。いきます。これは無線どう咳で待って咳だった。待って怖いなんかもう涙になっちゃった。涙になってきたおかしいよ絶対絵面的におかしいよ。怖っ笑っちゃって全然できない。ちょっと待って。多分ね分かった。これね右行っちゃうじゃん。やってると慣れちゃう。次左行く。閉じちゃった。閉じたかも。だってなんか涙出てきこれリプレイ検証すぐにしたいね。どうだったかね。
しかもなんか思わず出ますって言おうとしたのにさ、もう手上げてもう出ちゃった。鼻水止まってるからもう小指が負けちゃってんのもうなるほどね。もうしなっちゃってるもうだから全然その小指貸してもらっていいその小指貸してやだよこういう嫌じゃない？なんかペットボトルさ、ちょっと一口ちょうだいとかやるもん、なんかもう結構一番ぐらいだよね、こういう貸すって。こういう貸すってことないけどね、そもそももうもう太いのでいくからもう一回やります。ああ怖い。いけた目閉じちゃったえへへとか思ってきついいやきついよねじゃあラストチャレンジをやります。なんでくしゃみ出そうなんだけどいやあ止めちゃったよ出たけど目ずっと閉じた。なんか絵面がやばいよね。違う鼻血出てる人だよこれはいじゃあもうラスト本当に決めるわ。めっちゃシュール絶対これ作ってるもんねこんなもんでいいかな今俺はるちゃんと涙ったらすごいよもう目開いてなかった気がするな。はい決めて、これで決めてくれ。どう反対は俺だって目開けてたと思う今これでもこれ成功できる人いるのかな、マジでいると思いますか？皆さんやってみてください。多分出ちゃうもうこれくしゃみ普通に止まんないパターン。止まんなくなっちゃうこれということではい大変お見苦しい、遠足になって申し訳ごめんなさいでした。実際ですねこの今宵を作ってくしゃみ選手権みんなでやっていただいてできるかどうか皆さんもやってみて、できなかったら罰ゲーム歓迎会シーズンやってみたらいかがでしょうか。このくしゃみ選手権面白いな、ゆうちゃんとはるちゃん頑張ってたなって方、チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。バイバイ。くしゃみが出そう出なかった。